OK。これで多分、全体的に配信軽くなるかな。どう？多分これで言っててほしい。お願いします。ちょっとじゃあコーチングするね、みんなを。みんなはっきり言います。エペックス才能ありません。でも頑張れば、マスターまでいけるから、俺みたいに。もう俺になれとしか言えないんだよね。頼む、もうこれで治ってくれ。ユリースとテンプレックスを味方につ、そう。一生懸命やってたら、ユリースとテンプレックスみたいなやつが味方についてくれて、で、必然的に、頑張れば、マスターに行ける。なんかさ、色が違う気がする。じゃあ行くよ。一回しかやらないからね。一回だけだよ。一度しか言いません。よろしくお願いします。まずもう基本的なところも教えてくれ。私たち気取らずに挨拶をしっかりする。でも私のものには触らないで。死に魅力を感じる。私たちの行く先にシートベルトは必要な。まずしっかり挨拶する。でバルキリー使ってくれてありがとう。バルキリーっすね。こういう風にいいところはどんどん言ってく。悪いところは言わない。俺が我慢する。いいところはどんどん言ってく。よろしく、ほらね、よろしくお願いいたします。もうこうなるわけよ。一つにまとまりかけて。ジャンプマスターの私が最も命を奪える場所に連れて行く。ここを探索した方がいい。あなた邪魔した。式あげるわけ。お前くんな下手くそ。なんでこんな下手くそしかいないな。エイペックス、うんこちゃんって味方批判しないよね。します。今日からはこっちを巡行しようか。見てんのかい。でこんなやつ許す必要全くないから、コーチングしていくよ。今もうやばいじゃん。ただ落ち着く。一回手離すの。こうやってでバカが来るからガッときます。はいバカが、はいバカがいっぱい来てます。次の人数開く。2人はいますけど、バカしかいません。そこ突っ込んでってガス置くじゃん。で俺がやるまでもないから、ここは味方に任せて。俺がやるまでもない場合は味方に任せて、ガスで突っ込んでって一発当てね。はい、ぐるっと回して、はいガス、はいこれでいい、はいこれでいい、ではいこれでいいです。ですぐさま、すぐさまベストチェンジして投げるじゃん。もう全部言語化していくよ。全部ここまでみんなついてこれてる。大丈夫だよね。でもういないから、いいっすね。いない、確認するの。いないじゃん。バカしかいない。で基本的にはっきり言うけど、マスターまでは自分より格下しかいないから、いじめになっちゃうけど、荒らすなよ。でウィングマン使います。エアパッケージは正気を引き寄せてくれる。
はっきり言います。いじめになっちゃいます。ここから先は一方的な。シールドリチャージ中。撃たれてる。こっちに敵を確認。また死にに来た。こっちに敵を確認。ここの区画を覚えて。罠を設置。でもビビってるからあいつは完全に俺に。ねえ、はい、俺見てるじゃん。今これ高低差使ってるからね。高低差使うことによってこれやばい。このなんかよくわかんないのがマジでやばい。これでお前やられてる。攻撃されてる。でやばいじゃん、めっちゃやばいのこれ。とにかくクソやばいから。はい、めくりましょう。めくるっていう用語わかるよね。そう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 。てかカクカク治った。治ったんだ。向こうに閉じたドアがある。本当にじゃあ俺の設定が悪かったんじゃん。俺の設定とおめえらの顔が悪かっただけか。傷を手当てしている。ここまでついてこれてるよね、普通に。ああ忘れてくれ。んで、こんな変なのが見えてんだよ。スナイパーアームを発見。ヘビーアームを発見。エイペックスは俺が教えて。敵が見える、ここだ。こっちを巡航しようか。ここで何かを見つけられるはずだ。ただし、どうしてもという場合は撃たれてる。点数を展開する。このエリアを調査しようか。しっかりカバーする。はっきり言うよ、これね、あのね、カバーの意識が一番大事だから。こっちを巡航しようか。で、味方がカバーしてくれないときは切れていい。俺あの時カバーしたよなっつって。んで、あいつ下手くそのくせにバカみたいに調子こいてんじゃん。何が起きるか分かる。このガス掃除ハウスで絡めとる。あいつ調子こいてるバカにほんと一杯食わしてやるのね、これ。シールドバッテリーを。シールドをリチャージする。絶対俺に向けたシールドバッテリーじゃないけど。シールドをリチャージする。ここは無視します。シールドをリチャージ中。攻撃されてる。マジ調子こくんじゃねえぞ。しばっか。これやりましょう、こいつら、これ。うますぎるから、あんま参考にならないかもしんないけど、こいつらも俺が教えてやったのよ。キルシマジで。絶対にこれは俺は保持するの。理由はしたいからです。攻撃されている。これ移動しましょう。多分ビーコン起こせねえわ。シールドをリチャージ中だ。シールドをリチャージする。なんか今のエイペックスでこんなにみんな遠距離持ってんだ。戦闘に備えろ。ここに敵がいる。撃たれてる。ここ。いや頑張れねえか。アクスター。逃げてくれ、頑張って。でもうこれで逃げらんないじゃん。逃げらんなかったら、これ負けたらバロしまし
もうはっきり言ってこれで逃げられないぐらいだったらバロした方がいいから、激肝だからこんなもんは。自殺も視野、みんなこれ自殺も視野です。新しいキルリーダーが確定しました。あとはここで芋しとけばいい。シールドをリチャージ中だ。てな。あいつも起こしてやりてったけどしょうがないか。医療処置を施す。ここを探索した方がいい。進化シールドを発見。ごめんな。宝の山を放ってはおけないわ。この武器個性どう？悪くない。撃たれている。おい、なんだよあいつマジで希少すぎるだろ。まだチャーライとか削除してなかったんだ。困ってるわ、チャーライをまだ採用してるの。次のリングが始まっています。撃たれている。回復中。俺の知ってるエイペックスじゃない。難しい。こんな長物を持ってる金キャリなんて俺は経験がない。いわば俺は処女だ。な、追ってきてるね。まあそういうもんだな。こっちにデスボックスだ。攻撃されている。あー無理だな、これも展開する。頑張れ。自殺してください。やられるぐらいだったら自分で死んでください。自分のガスで。これはね、俺金キャニが悪い。これ金キャニが悪い。これ金キャニが悪い。こんなんじゃランクできません。さっき言ったよね、金キャニの悪口言うなって。これ金キャニが悪い。えぐい。もう一回だけしてくれ。納得できない。戦っちゃダメ。引退試合するわ。めちゃくちゃいい構成ですね。ジブバルガス。今回のチャンピオンを紹介します。舐めてるわ、こんな舐めた構成で。
打足さんとやらないんですか。打足さんはね、年寄りだから伸びしろがないからやりません。僕、タイトル見てください。今、コーチングしてるんですよ。若者の、ね、才能、これから伸びしろがある方に今、コーチングしてるんで、彼は伸びしろがありません。行くぞ、こっちだね。あ、ごめんなさい。ボイチャーがついてました。これ、ドア、あ、僕の声、これ聞こえてますか？すいません。ちょっと気にしないでください。消し方が分からなくて。どうやってボイチャって消すんですかね、これ。何事も全力でやっちゃう癖があるんで、僕。昔から怒られていたんですけど、お前、あんまり一生懸命やりすぎるのよ。敵が近い、視界は良好。なんかバグで押しっぱなしになってた今。 T もう一回押したと思った。え、タービングチャーミング？ボルト SMG R3 をロングボウを発見。敵を確認した。シールドを取り付けるところだ。やるやん、相手。シールドをリチャージする。次のリングに入っている。やべ、味方来たら落ちてるから。見えてきた。フラグを投げた。リロード中だ。処置を施す。ガスラップを一つ追加する。ガス、撃たれてる。リロード中だ。フラグを投げた。撃たれちまった。やべえ、ごめん。マジですまん。ダウンしちまった。一人やる、絶対一人ダウンさせてから。パッケージは消去をして、まだ全てが見えるぞ。でも起きちゃうから。あー、あ、今のうまいと思ったんでしょう。今ので全盛期の1割です。はっきり言います。今のピースキーパー良かったでしょ。あれ2年前に渋谷春の動画見て習った。味方がゴミだったって感じですか。うーん、あんまりそういうの言いたくない俺。バトルパスにお前がいるぞ。バトルパスってなんて言ってみたっけ。これか。おい、見れなかった。敵はスナイプで味方はゴミスナイプ。ね、だってさ、これブロンズ隊にしては強すぎない？よう、コンチェルだ。これ本物だ。よろしくお願いします。進む。ただお願いします。チャンピオンになるのは僕たちだ。いいか。共に血を流すことは共に血を分かち合うことだ。まあ、でもずーっと続けてたらさ、普通にシルバー、もうなんか過去の
プラチナ隊が今のゴールド隊とかなんじゃない？僕がジャンプマスターか。みんなうめえよ。飛びました。普通に。マジで。初心者なんてやってねえだろ。さあ行こう。楽しい。近くない。頼む。ずらしてくれ。ぶっちゃけそうだよな。クッキー勢とかもうまいだろうし、俺なんかよ。スマーフっていうかさ、これは表現これはマジでやばい。標的が近くに着地したら選択は得ません。よく。あとこれ一個俺今気づいたことある。あのマンダの流星群は強いみたいな名言残して、エーペックスのエヴァは強い。これ覚えとくよみんな。先生もびっくりしてます。久々のエーペックス、エーペックスのエヴァは強い。こっちを探索しよう。みんなリングが縮んでるよ。リパルサー行くか。あーむっつ、定石がわからん。こっちにレーザーサイトを発見。これリパルサー潰しに行きますか。あ、了解です。材料を見つけた。ケアパッケージを輸送中です。ケアパッケージ効果。お待ちかね、ジップラインの時間だよ。マンがアタコだ。グラップルを使うよ。回復する隙を与えるな。全然ビビッと、なんか余裕だけど、俺が今ビビってると思ってる人いないよね。全然余裕だけど。今の戦闘のグラップルを解説してください。いや、それが分かんないんだったら突っ込んでて。もっとレベルの高いコーチングしてるから。お前結局それなんかプラチナ隊の話だろ。
俺が言ってんのはやっぱダイヤでくすぶってて、これからマスター行こうとしてるやつに俺は話してるのね。いいね。ここに目を離さないで。これこっちから行きましょうか。シールドリチャージ進行中。回復中だ。これでいいの。どんどん集まってくるから。シールドリチャージ中。待ってくれ。シールドリチャージ中だ。エネルギーエモがいる。あの回復を取り忘れたから死にますけど俺は。先生死にますけど。注射器を発見。これは使える。ただ味方がいるの。一人じゃできないことも味方と一緒だったらできる。あ、ここ。エネルギーアモがいる。クラフトしていきたいけど、あんまり足並みを揃わせない、揃わないようなことしたくない。やばくない？自己修復中。あそこに敵がいるぜ。さあ。回復艦隊。でも警戒はしてる。シップが接近中。修理中。どうしよう。自動展開する。ポータル引けねえよな。これ後ろから行くかポータル引くしかないですね。ダメージを食らってる。面白くなってきたな。シールドリチャージ中。ちこっち行こう。別にまだ間に合う。いや突っ込んで勝つの難しそうだな。で回復なくて先生死にます。故障箇所修理中。フェニックスキット使用中。ヘビーアモが切れた。そう。リロード中だ。何ここのマップ。修理中。こっち。ナイスすぎる、マジで。それダウンさせたらマジナイス。でもあんだけ当ててた俺もっとナイス。リング閉鎖まで残り1分。味方だけじゃなくて自分も褒めてやれな。エネルギーアモを発見。敵を一人倒した。で弾なんか ないじゃん。リングは近い。で殺せばいいから。残り1分を切った。フェニックスキットを使う。死ぬほど下に打って理由はうぜえから。でここ釈迦が気絶したところだからちゃんと意識高く保てね。あと最近のエペックスはマップが変わってるって覚えてね。切れちゃった。なんだこれ。ショットガンアームを発見。あっちに標的がいる。みんなリングが縮んでる。後ろ切りますか。後ろに人間のクズがいますわ。クズ派がいます。ケアパッケージ輸送中。ケアパッケージ効果。シールドをリチャージ中。
あ、なんでニスコール拾ってきてねえんだよ。わっほー、あっちにゴキブリがいるぜ。いいよな、あ、分かってる分かってる。そいつはあっちにニオコリいるぜ。あのゴキブリの一生終わった。リロード来る。これでニスコラインで飛ぶ準備はいい。僕は OK だ。あ、もう最後の一人。クラブを投げる。エレミットを投げる。あぶね。ここにドリルがあるぜ。みんな、レプリケーターが。これクズの後チーちゃんなのね。だけど、手加減する必要ないから、いくら大手だろうがなんだろうか関係なくやっちゃっていいよ、みんなも。アルティメット促進剤を発見。で、ダブルタップトリガーはいらない。ダブルタップトリガーはいらない。で、こっちへ行くんだ。バンカー取るやつは人間のクズです。いや、クズ派です。いい感じじゃないか。え、見たいの？ジッターエイミが、え、あの、ジッターエイムが全部殺すか。リング閉鎖まで残り1分、時間はある。この上取ろう。いいものがあるかも。ああ、いい。もうちょっとでウルト上げるんで上取りますか。そこ乗れません乗れねえのかよ、ここ乗れなくなっちゃったの。マジか。ちょっと、じゃあもう、じゃあ俺ダメだな。もうほ本当に乗れなくなってんじゃん、やば。ここは敵発見。敵発見。フラグを投げる。当たるべ。ケアパッケージ輸送中。右から。弓がいたね。あそこに敵がいるぜ。その弓をしばいてくるか。あ、いたいたいた。あっちに敵がいる。あ、べべ。ピン刺そうと思ったら普通に撃っちゃった。弓使ってるクズは全員殺していいから。で、めちゃくちゃ強いじゃん。だからこれでフェニキ巻いて二度と手出すなっていう。今の反面強靭してね。弓使ってるやつなんて人間のクズしかいないから。こっちへ行こう。どこが真ん中なの、これやばくね。こっちへ行くんだ。俺が守る。でも警戒はして。ブラスト中だよ。あそこに敵がいる。なに、みんな、あの敵部隊がもうすぐ空を飛ぶよ。まあ、こっち来れないね。攻撃開始だ。あれ、クズハとチーちゃん、な、触らなくていい。ポータルを設置する。ポータル展開。クラフト中だよ。ちょっと待ってね。やべ、どこ行った。いやー、これはね、投げ物すっごい大事です。
こっちにいいものがあるのかも。戦況を見るくらい設置したよ。3部隊敵を発見。あっちに、あっちに敵がいる。なるほど、いい情報。下がりましょう、下がりましょう。一旦こっちへ行こう。寄せられるわ。でも絶対後ろからゲーミングからカバーするわ。待ってくれ。ほら来た。シールドをリチャージ中だ、ね、いやうめえな結構。シールドリチャージ進行中。おいグレネードだ。そうそうそう、あいつらが絶対にチョコもしてくれるから。なぜなら俺より上手い人はいないから、このネットにね。右がマジで要注意、もう中、右マジもう中。ちょっとマジでさ、あと2ポイントくんね。右に空き出力かけて絶対こっちこせない。バルキリー飛べ、バカみたいなアホみたいなおめえは。そうそっち行け。攻撃開始、気をつけだ。こっちでもいい。シールドリチャージ中。ああ、右まで来てる、右まで来てる。これがぶっ壊すか。出番だぞ。シールドリチャージ中。じゃあついていく。まだとにかく味方のカバー優先。左から来るよ。進行中。アイス殺すとダメ、逆に殺さないっていう選択肢。多分起こせないはず。かっけろ取らなくていい。最悪時間を稼いで。フィニッシュ。何舐めてね。おい舐めぶすれ。いいよ。舐めぶすんだったら舐めぶしてもいいよ。こうやってやるんだよ。エピックスで。今残ってるこいつもバカ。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 こうやってチャンピオン取んなかんな。分かったか。エピックスのチャンピオンとなりました。これがコーチングです。8枚振り込んでてください。今しかもなんかグラップルもなんかぐちゃぐちゃに使ってたな。これパスファインダーのコーチングね。クソボラだ。これ日本円に換算したらランクアップ。いい感じだ。これ丸3つつけたら日本円と同じなので540万の価値がある動画を見ました今。
あなたたちは。しかも画質も良くなりました。かー、気持ちいい。もう次じゃあバロのコーチングいこうか。バロはむずいよ、はっきり言って。バロって何が一番大事か教えてあげるか。座学が一番大事なのね。お前らみたいな怠惰な人間は座学しないだろう。俺が教えてあげる、ちゃんと手取り足取り。特別だよ。バロのコーチングしてやるからログインの仕方教えてくれ。ログインの仕方をコーチングしてくれ俺に。でバロで一番大事なの教えてあげようか。左上に自分の顔を出すことが大事なんだって。これやるようにみんな。最悪コウスケのこの画像でもか、これでもいい。一説によるとね。何から習いたいの？じゃあキャリア見せようか。大したことないよ、見て。ほら4連勝日常、こんなの俺にとってこれは日常。まずログインするじゃん、ストア開くの。ほんでなんかいいのねえかな、ねえな、なったらデスマッチ行かずにコンペンティブ。ランクでの立ち回り、ガチで言っていい。初手コンペよ。はっきり言うけど。ただ、エイペックスショットやっただけで若干具合悪いです。マジでちょっと調子悪い。嘘じゃなくて。調子悪い自慢したくないけど、マジでちょっと調子悪い。左上のキモいおっさん誰？お前のお父さん。やっていいね。ちょっとさ、分かった。じゃあさ、始まる前にさ、なんか一個さ、バイパーおい、こっそうしようぜ。なんかさ、始まる前にバイパーのあれを一個覚えてくっていうのやっていこう。じゃあアイスボックスから覚えていこうか、強いし。ちょっとごめん、誰か知り合いのやつだったらいいだろう。バイパー、誰かいねえかな？バイパーやってるやついねえの？ゆうゆうた。スマッシュ、なんとか TV？ スマッシュログ TV？ スマッシュ、
ログスペースバイパー、この人、この人スマッシュ、ま、スマッシュログ TV の人、しかも布団まで。おい、すげえ良質な広告ついてんじゃねえかよ。この人ね、OK。あれだね、マッチングしたら分かるよね。分かった。全然まだマッチングしなくていいからな。超良質な広告ついてる。あ、キッソン。お願いします。お願いします。まあ、今回は阿出さんにバイパーの使い方を徹底解説していただこうと。来週のゲストこれ俺だからね。思います。よろしくお願いします。はい、お願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それではスキルの使い方から解説をしていただきたいと思います。はい。まずはスネークバイトからいきましょう。はい。スネークバイトは値段から言うと、うん、まあ200円でかなり、まあ、安めなスキルですかね。安めなのに強いよね。これの効果としてはこんな感じでダメージが食らう足場に踏むと。あかんですね、はい、ノーアーマーだったらずっと踏んでると、まあ、倒されちゃう。だから今日の1個目の講義、スネークバイトは安い、覚えて帰ってください。スネークバイトは安いぞ、みんな分かったか。今日それ覚えて。200円、スネーク1個ずつでいい。まずは 1×1 は1でいい。スネークバイトは安い。それだけでいいぞ。ひとまず覚えるの。ここバイパー弱い。200円と意外と安い。で、今日強制します。1個だけ。もう今日もうコメントで、もうこのコメントで溢れるようにするわ。視点が高いよ、うんこちゃん。さすがにって、あまりにも視点が低いから、うんこちゃん、視点がちょっとさすがに高いって言わせるわ。これメモして帰って。この時間帯の低ランク帯本当に地獄だから覚悟して。どういう地獄？下げランのクズみたいな。関係ねえ、俺が勝たせる。よろしくお願いします。頑張りましょう。朝仕事に行こうが地獄です。確かにそうだよな。ゲームやってさ、楽しんで大金もらってて地獄だよなんて言っちゃいけない。お前らは朝仕事行くんだもん。どんな環境であれ天国みたいなもんだ。下げらん、トロール、暴言、外国人。下げらんも嫌だけど、トロールと暴言、外国人。よろしくお願いします。もはや哀れ。いいやつそうじゃねえか。まずは A いきます。もうこの段階から視点高く。もうとにかく視点。もう、ここな。スギルが言ってた。スギルが言ってた。もうとにかくこう。背景を見るんじゃない。その先にいる敵を見るんだ。こう、そう！移動の時は常にそう。そう。マジでいい。いや、これはマジでいい意識。理論の時は常に敵に視点を合わせながら、そうで、低い時はこう、そうそうそう。味方の、ああ、結構 C に来そう。C。おば。いきなり C にラッシュかけちゃった。 C プラント、スパイクを設置。あー、俺よりもっとうまいやつがいただけ。ただそれだけ。なんか敵のさ、パーフェクト。あいつうめえわ。シカタマン、シカタマンうまいわ。オッケー、シカタマンうまい。向こうのスカイは私が止めます。それは私の責任だから。相手のスカイうまい。でも視点はだいぶ
この箱のここが頭ヘッドラインなんだって。ここの辺に合わせてこう出ていく。おい、こいつらコーティングしてるか。おい、ブリムストーン視点が低いぞ。ちょっと一人でも削れば同じ。うわ、ナイス、でかい。最後の一人だ。まあしょうがないですね。ナイスです。ブリムストーン仕切りたいならしっかり。ごめん、ここ俺本当はバンダル買った方がいいと思うんだけど、俺ファントムの方が慣れてるの。俺ファントムのプロじゃん。ファントムだけで飯食ってるから。しかも敵がすっげえ息が合ってんだけど、今見た？ここ。一人削っ、こんなでかいの。ガレージナイフ。ガレージナイフ。オッケー。シーキス。シーモック。シーに敵確認。え、待って。いたぞ。倒さなくていい。時間かけて。さようならだ。3人目。敵残り1名。これエース狙いとかさせないよ。これ絶対に勝とう。Cにスパイク。リロード中。うわマジか、削られちった。ソーリーね。うわー後ろいたのか。クソいて、今の削られたの超いて。誰か買ってもらえますか。ありがとう。いやマジですまん、今の削られたらマジでゴミすぎる。俺が上見るべきだったな今。コーチング忘れてる。今のところこいつらにコーチすることはない。見ろ、ゼロキル3です。無駄。いいか。スパイクを設置。今のクチュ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 クみたいな。次はドイツだ。最後の一人だ。壁を展開。あーくっそ。私を見ながら死ねるなんてよかったわね。ナイストライじゃねえんだ。結果を出さなきゃいけねえんだ。ちょっと時間なかったな。03、あ、13。これバイか。でもこいつが買えないぞ。狩りの時間よ。
を設置。いやー、メインが入られちゃった。ドンピシャだ。縦壁、なんか俺躊躇してるな。敵弾は一発、それで十分だろ。もったいないお化けになってる。ちょっとさ、ワンチャン狙いに行くわ。ね、もう木置いてあるけどさ、壁置いちゃっていいかな、これ。定石がわからん。この地を取り戻す。木が切れたタイミングで壁置いた方がいいのかなと思っちゃうんだよね。もうここワンチャンマジ取り行くわ。ここで。さらばだ。いやでっかそれ。己の無力を知るがいい。C に敵確認。C プラン。スパイクを設置。ショーティーじゃ何もできねえな。もうあいつの時間稼ぎで壁を展開。ここに耐えられるか。最後の一人だ。充電しなきゃ。敵の命で、ね、うわもうクラシックなら絶対殺してたし。マジでゴミ。相手のあのエース殺してたのに。シカちゃんマン。使えないわ。足跡複数。逃げても無駄。目を奪うぜ。最後の一人だ。マジか。セットアップみたいなのしてくるんだ。バイクを設置。なんもできん。てか俺がもうメイン見るわ。これダメだ。メインからの侵入全部許してる。彼らの罪の重さを俺がメイン見るわ。思い知らせてやりましょう。こっち見るわ。ここだ。ここから全部通しちゃってる俺。C に敵。スパイクを設置。
そり。謝るな。逃げた方がいいかもね。敵キル銃なんかでも火読めやぞ。嘘だよバーカ。リロード。つくも。最後の一人が敵、残り一名。これ。あーくそー今。いや今迷っちった。まあでも金はぼちぼちあるから。でも結果として夏めたっていう。このタイミングで僕でもよし。使えないわ。ここよ。なんだこいつらのコンビネーションやばすぎる。最後の一人だ。スパイクを設置。今もう味方のあれかフラッシュか。ごめん、俺が避けなかった。あたしは医者じゃないけど、撃たれた傷くらいなら治せる。怪我したら教えて。俺に任せろよ。俺がぶっ殺してやるよ。もうさ、早めにここにさ、もう焚いてさ、壁焚いて、俺メイン見るわ。誰から狙おうか。すげえ強えよ、敵。多分朝方だから、レートがぐちゃぐちゃになってる。バリアよ。使えないわ。やったわ。ナイス。A に敵よ。虫けらに。あ、なんでこんな変なナイフ持ってんだ俺。ないだろう。残り1名。ナイス。我々の違いは明らかだ。ナイス。人暴れしてやるか。今のでかい。誰か買ってもらえますか。甘えれば女、俺のこと女って感じ、俺のこと女って感じがしてる、ね、ありがとう。デスマサボったからです。とほほほ。我が妹のために。壁を展開。足速さ。マイクを設置。逃げても無駄。まだ終わりじゃないわ。いつの世界だ。入ってすぐ右にいる。最後の一人だ。うめえこいつ、マジでうめえ。勝てねえ俺の実力じゃこいつに。マジで強え。シルバーぐらいだろ。を奪う。頭しっかり打ってくるね。
女の胸に目が来ない。最終ラウンド。あとには何も残りません。すべて使いましょう。装備がいる。スカイがめちゃくちゃ強い。なんかさ、スカイのさ、売る取り買わせるようになってきてるね。消えてもらおうか。バリアよ。恐れるがいい。己の無力を知るがいい。システムソン。ああくそ。やれんかった。を設置。最後の一人だ。逃げた方がいいか。ズタ袋。はっ、攻守を交代。まず目の前の仕事を。俺ズタ袋やな。3キル12デスだって。ここで見せろ俺の。相棒たちの出番だね。Aに敵よ。目を奪う。ああ。さあ、死な。Aに敵よ。あ、お前すげえやってんのかよ。マジで。トラップに気づかれた。無理無理、大丈夫だよ。上にも来たんですか。くぅー、惜しい。ミニマップで俺上に耐えてるもんだと思ってた。円幕行くぞ。惜しい。あれ最後の一人だ。これはでもね、むずいんだよ。あそこに炊くの。まとめて相手になります。あそこむずくない。ここにガッツリ叩きに来るのか。嫌ならお前が木使えよって言われちゃうから。進め。守りの時の木がちょっと分かんないんだよね。展開完了。リロード。さあ。リロード。こういう風に炊くんだな。オッケー。よっしゃ。はい。くそ、さすがに無理やすいんだから。 C でキャリアダウン。あー、うまい。頑張れ。最後の一人だ。マッチポイント。さあさあ、まだ終わりじゃないよ。まさかこの試合勝てるなんて、この時の加藤純一は思っていなかった。ね、俺がマジでズタ袋にするわ敵を。これ勇気の B 顔出しで、あ、 B に一人いる。思わせなきゃいけない。スキル一個使おう。スローブ使ってこいつ。B か。リロード。倒した。
アルティメットはまだよ。狩りの時間だ。こっちから俺行かなきゃいけないんだ。ごめん、クリアリング甘めに行くわ。もうあえて。これ右にいると思うけど。今の見た？敵、残り1名。いいな。行け。メインの右。A でキャリアダウン。これで全部だね。ナイス。ナイス。次はどんな作戦で来る？どっちから見てって思われそう。でも俺はこう答える。うるせえって。誰か買ってもらえますか？節約するわ。いや、ここ買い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 。じゃあ欲しいものある？誰か買ってもありがとう。 Thank you。マジナイスマジナイス。狩りの時間だ。回復するわ。これブリムの目も期待どうしよう。敵残り1名。スパイクを設置。ナイス。いけますね。これ武器拾いましょう。の時間です。4キル15ですの俺が指示するの申し訳ないけど貸したいや。チェムさん、僕スパイク持ちましょうか。大丈夫ですか？お願いします。金はあるぞ。俺コーチだから。遊んであげるわ。合わせればレイナに。踊るがいい。見つけた。踊るがいい。信じる味方を。時間合わせて。バイクを設置。A に敵よ。メイン塞ぎて。ごめん。壁を展開。ラッフィーも出ちゃった。ディフェンダーの勝利。こっち側に壁たけばよかったな。ちょっとでも味方と被っちゃったんだよな。敵のランク見よっか。やっぱシルバーさん強えわ。これ頭抜けて強かったな。うん、まかったマジで。しかもさ、一人強いやつがいるとさ、こうして仲間もさ、伸び伸びできるじゃん。ちょっとじゃあ、一個また覚えようか。先生の授業聞いてました。まず一元じゃ。踏んでることスネークバイトは安いって言ったじゃん。それよりこのスキルの強力なところは、はい、受けるダメージが倍になるところ。はい、ここまでです。スネークバイトは受けるダメージが倍になります。皆さん、僕は知りませんでした。ちなみにこれ覚えてください。受けるダメージ倍になるんで、スネークバイト弱体化。
そうですね、弱体化。クソ強いです。これが本当に強力で、うん、通常のクラシックのダメージが、はい、これが、はい、残りシールド33の92に入るかなんですけど、うん、スネークバイトを踏んでからダメージを入れると、いっためちゃくちゃ黒出るやんこれ本当に痛いんですよね。ダメージが倍になるの本当に。これ大事ね。スネーク1、スネークバイトは安い。2、スネークバイトはダメージ2倍。特にファーストラウンドとか今日時間あるから その3までいきます。もう合わせて胴体パンパンって打つだけで、まあ、大体の敵は倒せる。これね本当強い。大体の敵は倒せる。その3、1、スネークバイトは安い。2、スネークバイトはダメージ2倍。3、だから大体の敵を倒せる。本当に強いんですよねこれは。まあ後から出てくるんですけど、このスネークバイトはこのポイズンクラウド、はい、これとのコンボが強くて、はい、もう聞きました。スネークバイトはポイズンクラウドとのコンボが強い。例えば、はい、相手が解除しに来るとき、うん、ここに置いて設置しましたってなって、相手が解除しに来たぞってなったときにこことこう合わせて打つんですけど、あこれなんですよ。解除してる相手を自分で撃たずに倒せる、まあ、いわゆる定点グレネードってやつですね。 Google Play、 Google Play のゲーム愛よって良質な広告がついております。ゲーム愛で新たなゲームの楽しさと出会う。もうこの世界に住みたい。ゲーム配信の文化祭、夢中を見つけよう。もっとゲーム愛配信祭公開中。アタックゼロ部屋干し、めちゃくちゃ良質な広告ついとる。何が違う？お、あれじゃん。苦しいよな。あれじゃん。牛音トラ見てでいいじゃん。辛いよな。辛かったよな。まあ、本当にこういう使い方もできるとめちゃめちゃ強いですね。そうですね。さあ続いてポイズンクラウド。ポイズンクラウドは、はい、このキャラの、まあ、スモークですね、うん。このキャラのコントローラーなので、このポイズンクラウドでまあいろいろな射線を切る形、この不正で攻めていったり入れを取ったりするスキルで。はい、このスモークの中にの敵が入ると衰弱かな。はい、衰弱です。そうですね、衰弱でどんどん HP が減っていく。ずっと続けると本当に HP が1まで減ってしまうので、はい、減りました。なので相手はもうずっとスモークの中には居づらいのスキルですね。転んだら死にます。もし怖いってなったらスモーク体験、あれあんたらの形変わってない。対戦を、はい、対戦が確認しました。使うだけでかなり強力なスモークは強い。いつまで息が続く。見せましょう。マップはパール。B に縦のあのカーテン速攻焚いて、で A に木焚きに行くわ。いやパールのバイパー強いよね。守りのカーテンがね分かんないんだよね。ウルトがめっちゃ刺さるイメージ。バイパーウルト出した時にさ、ウルトの中だけに固執しすぎちゃダメだな。敵は絶対このウルトの中にバイパーがいると思い込んでる人間のクズなんだから、クズ派なのね。やらなきゃいけないじゃん。だから俺の後ろからジャッジで、あの銃で撃つわけでもなく、ジャッジのカードで思いっきり頭ぶん殴って、で気絶させて、その服脱がして、あの中身取り出して、こいつがクズ派だぞって言ってるのね。で顔バレしてる。そういうコラボ。このドームも永遠に街を守れるわけじゃない。死にたくないなら出てきなさい。お願いします。お願いします。まさかお前もこういう声だとは思ってない。お願いします。まさかお前もかぶせてくると思ってねえだろ。これが俺がつお前、お前男やろ。真剣にやりましょう。遊びやったいんだよ。すいません。いや、買えないですね、普通に考えて。
800円しかないんで、初めにやりましょう。悪いな、すごい殺伐した。あー、 A カーテン、ここよ。ボイズオーブ展開。ボイズオーブ早すぎ。壁を展開。毒を消す。壁も早すぎ。毒の壁よ。気をつけて。投下する。壁を消すわ。ボイズオーブ展開。ごめんなさい、 B なんて言いました、聞きませんでした。B レイナー一人おるわ。カードにいるよ。毒を消すわ。ごめん、うまい。毒の壁よ。 そっちいるのか。ポイズンオーブ展開。壁を消すわ。気をつけて。ミッドはレイナが見てる。 B 見ておったかも、みんなで。毒の壁よ。いや、カーテンの衰弱ついよ。壁を消すわ。あと30秒。やば、 B 入った。 B 入った。 B に敵複数。スパイクを設置。なるほど、うまいね。あー、ごめん。最後の1人だ。カバーできんかった。あー、いいいいいい、ナイスナイスナイス。よっ、視点がいいな、この人も。わぁ、こんなに時間かけられてくるとちょっと俺対応できねえな。なんだこの冷静な動き、対応できん。相手手だれだね。てかさ、これ設置されてからゆっくり対応するっていうのも戦術の一つとしてある。毒の壁よ。Bに敵よ。チャージ切れよ。Bに敵複数。壁を消すわ。しかも今回はちょっと、どちらにせよスパイクを設置。スペクターバーサス。レイナに52。おお。最後の一人。パーフェクト。ナイス成功、ナイス成功。ナイス成功。辛い場所で今分からされたな、今私のもの害をなすめちゃくちゃ分からされたな今。お前、お前見られちゃいけねえもん、見せたかと思うんじゃねえよ。ちょっと取引に行ってみるよ。見とれるなよ。チェンバー B 守ってほしいんだよな。それわけのままか、俺の。壁よ。壁を消すわ。ナイス。さようならだ。本当は俺も。毒の壁よ。メインツ、ジェットチェンバー。壁を消すわ。 B に敵よ。聞こえない。 B に敵よ。ポイズンオーブ展開。目を奪う。毒を消すわ。 B でキャリアダウン。一人やった、でかすぎ。夜の末は味方が。あと30秒。敵
り1名。ナイス。完璧じゃないですか。勝ちましょう。悪いな、足高彦みたいな声出しちゃったよ。さすがコーチだろ。我が妹のため励まし合っていくわ。これバイバーマジでミニマップ本当に見るの大事。ナイス。勝ったぜ。ソリ軽くいきます、僕の方。コピーを排除。死にな。敵残り1名。ナイス。お前のこと信じてた。俺はお前を信じてたんだよ。死ぬがいい。俺が今死なないことが大事だから。恐怖の中で。誰か資金を余っていないか。ありがとう。先発ありがとうございます。お前は強いんだよ。食い止めるわ。これ俺 A にウルト焚きます。あ、ごめんなさい、次します。毒の壁よ。ここよ。そう、本気のさわりかも。壁を消すわ。気をつけて。これ俺 A にウルトタグんで B 寄ってください。圧勝的に B に行ってる。ミッドから注意かも。アタキュラスポーンに敵。気をつけて。ナイスすぎ。これ寄っていいぞ。いや、ナイスすぎる。これ勝てる。スパイクを設置。針の時間よ。さすがにじゃあ寄ります。毒の壁よ。あー、ごめん、これはやらかした俺。でも毒壁でちょっと時間粘ってもらおう。あいつに人数より絶対押し付ける。で、味方が来るの待って壁を押して。ないんで俺がやられて死ぬ。で、俺がやられて人数が来る。あの、エデンにいます。外さないよ。最後の一人だ。敵残り1名。お前ならやれる。ダメ。ね、これレイナってウルト中だよね。いやいや、よしよし。敵一人に弾は一発、それで十分だろ。ここエコか。節約よ。節約でいきましょう。いや、マジか、今負けたのいった。ヘブンか。心を一つに。消えてもらおうか。うせな。A カーテン来たね。ここよ。ようこそ私の世界へ。
スパイクを設置。え、負けんのかよそれ。嘘、ごめんマジで。バイパーの気持ちは俺が一番分かってんのに。うわ負けた。運命です。最後の一人だ。どうした、ごめんね、言ったでしょさっきのこと。スネークバイトは強い。くっそ、今俺が勝ってるのは。君も何もやってんだ。スネークバイトは強い、そして安い。ここ勝ちて。遊びたいのか、相手になろう。 B に敵複数人。世話ねー。最後の一人だ。くそ、あのレイのにさっきからマジで怒られてる。悔しい。ナイス。強っ。でかすぎ。いや、こっちのレイのも強い。これレイヤー対決だな。クラッチ。胸が高鳴るわ。ここ壁抜けできるよね。レイナ、実に見事だ。素晴らしい。ケイさん、ありがとう。誰かお金余ってない？余ってねえか。余ってないならないなりに頑張る。ここは、いや、ちょっとここを、毒の壁よ。ちょっとレイナカバーする感じでめっちゃ。 A に敵、 A に敵確認。テレポーターがやられた。逃がしはしない。壁を消すわ。はっきり言うと俺なんか弱いから。そっちは忘れてた。ここよ。回復するわ。敵を抑える。ワンちゃん起こした方がいいかな。あー、でかい、それでかい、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 めちゃくちゃでかい、めちゃくちゃでかい、めちゃくちゃでかい。 A に敵よ。バイクを設置。最後の一人だ。はい。私が敵を抑制する。行動の選択肢を奪えばミスを誘える。その隙をつけ。ちょっとミッド行かねえとダメだな。でも俺が行くわけにいかねえな。いや、もう行くわ。これダメだ。これ結局ミッドでやりたいことさせられてたら。これがもうこっちで守る。毒の壁よ。壁を消すわ。それはしゃあねえ。俺で B になきゃ。毒の壁よ。壁を消すわ。いや、最悪だ。チャージ切れよ。これさ、
なんとかして政治起こしたいっすね。最後の一人だ。敵残り1名。ナイス。A でキャリアダウン。それ起こそう。あ、近くにおるよ。あと30秒。マジで起こしたい。起こせば絶対勝てる。しかも俺じゃない。セイさん、ランラン。まだ終わりじゃないわ。バイクを設置。不思議な気分。記録しておくわ。二人で行きましょう。二人で。二人で詰めよう。ごめん。ナイス。あぶねえ。愚かなこと。起こした。いやナイスだね今。次はどう来るの？特定のパターンは？誰か買ってもらえますか？誰かお金余ってない？ないよね。ここはでもフルバイじゃねえんだよな。どうしよう。おいオペ拾って、え、なんで俺オペ持ってんの？なんか俺オペ持ってる。なんでオペ、だから今オペくれって合図だったのか。あげねえよオペは。オペは僕だ。確認。チェンバーは仲良くしようってアピールじゃなかったんだな。オペくれってアピールだったんだな。ここよ。狩りの時間よ。あー、ミッド怖え。必ずこのラウンド成功したい。バイクを設置。やったわ。目を奪う。ようこそ私の世界へ。敵残り1名。メイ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 。バイクを解除して。クソ緊張した。銃があるわ。愚かな。オペ落とします。ごめんなさい、気づけませんでした。キルモードを起動。冗談だ。銃があるわ。ありがとうございます。1キル取ったから。装備が欲しい。取ってあげれない。買ってあげるよ。なんで？ここよ。毒の壁よ。ナイス！希望だよ！ナイス。ちょっと B のカーテンの位置ちょっと早くさ、関さん、関さんじゃない。岸さんが教えてくんねえと。B ミット、B ミット反応。無駄するわ。壁を消すわ。出直すんだな。視界を奪う。敵残り1名。ナイス。ほらバイパー一人でてめえ何ができんだ。ほら分かってこいよ。ほらほんで俺拾えばよ。おそらくよ明日次の日持ってんだから。パーフェクト。ナイス、すごい。つえ。攻守交代前、最終ラウンド。出し惜しみなんて無駄よ。これ僕すぐ A でウルト使います。なんで B 行っちゃっていいっす。オッケー。この辺いいかな。行きましょう。邪魔をしないで。うん、悪くない悪くない悪くない。こっちに抜けるのは大丈夫。
足音何個一人倒したさあどうすんだ。足音一つ聞こえる。こっちまだいる。後ろから若干圧かけます。まだ足音する。こっちチェンバーさんのとこ いるかも。スパイクはここよ。見とく。入んないと。でもせいさん、スパイク見といてもらっていいですか。敵残り1名、あと30秒。レーダー B 寄った。レーダー B 寄った。気をつけて。ここにスパイクある。スパイクはここよ。時間ない、時間ない。あと10秒。抜けるかもしれないでしょ。英雄になりたかった。攻守を交代。不満があるわけじゃないが、ましたか。自前の銃も持たせてもらうよ。ここよ。 A から行こうか。さっき巻いてたら危なかった。確かになんかでもやっぱバイパーはウルトの中にいるぞって。いつもと同じでいこう。敵の毒を割るタイミングで壁上げます。ライフ射出。中央に敵。チェンバーのカバーしてあげたいね。毒の壁よ。A に複数の敵。ね、次。リロード。ガスが足りない。回復値。壁を消すわ。うわ、なんで負けんだよそれで。あーこれ最後の一人だ。あ、こいつ強いぞマジで。おお、冷静。もうね、マウスが向けなかった、そっちまで。作戦を立て、実行する。本当に申し訳ない。ここよ。しよう。ここも多分取られるけど、削らなきゃ思いっきり。遊んであげるわ。毒の壁よ。壁を消すわ。一旦壁下げます。うん、やっぱここは絶対これで守ろう。毒の壁よ。バイパー55。バイパーじゃない、フェイド。削ればいい。さあ、壁を消すわ。目見てほしい。バイク設置。あー、くそー。右からも気づいたんだけどな。
マジでさ。チェンバーあそこずっと根を張ってるな。右落としてたよね。うまくいくまで努力するんだ。価値を示さなくてはな。正面を正しいことを優先してしまった。ただこ今のエコーも実質勝ちじゃないか。27キル8です。やばい。あいつ一人がシルバーでアイアンっぽい。全力をもってして潰さなきゃ。あのね、こっちのレイナとチェンバーが頑張って相手のレイナをさ抑えてくれてんだよ。こうしよう。理由は向こうに設置したいから。 B に敵。毒の壁よ。レイナ。リロード。ナイス。次そのレイナ殺した。クソデカ、クソデカ金玉侍、金玉侍侍侍侍。助け。敵を抑制。壁を消すわ。壁を展開。あ、それ届かん。壁に来たね。これで目撃されるぞ。これ目撃されちゃうのね、マジで。回復するわ。倒さないと。バイク設置。毒の壁を敵残り1名。スパイを奪う。壁を消すわ。ここよ。ナイス。うん、スパイク選手でいいね。集中しないと死ぬ。スパイクはここよ。誰か資金余っている。待つよ。ありがとう。C 取ったのでけえ。監視中。ここだ。レイナさえ殺す、殺せば絶対いける。ただそのレイナが爆裂に強い。敵を殲滅するぞ。俺とレイナがいるとかと思ってる。毒の壁よ。バイクを確保。B でキャリアダウン。あ、死んでなかったか。ナイス。リロード。ただレイナ殺したか。壁下がります。壁を消すわ。敵を排除。毒の壁よ。愛を奪う。バイク設置。壁を消すわ。ダメ、もう行くしかないこれ。あー、くそ。最後の一人だ。設置変えるか。ねえ、ウルト使えなかったね。逃げ惑う姿が目に浮かぶわ。でもさ、俺これ持ってないんだったらさ、俺さミッドたまには行ってよくない？どう？ここよ。ここよ。息を吸って。行くわ。僕とミッド行きます。毒の壁よ。壁を消すわ。お互い痛み分け。ステージ時間かけてほしい。裏取れる、裏取れる。毒の壁よ。A に敵。壁を消すわ。倒したぞ。いるわ。さ
A でキャリアダウン。あーそこか。最後の一人だ。世界から消してやる。節約しよう。節約だ。ワンチャン僕いけそうだったらウルト焚いてジャッジで中にこもりますわ。設置して。無理だ。無理そうだったらウルト使わないです。任務を続ける。行くぞ。ラッシュしてる。無理そう。これ僕一人で A か。このバカ正直に行くの絶対無理だ。毒の壁よ。まだ終わりじゃないわ。実に不快だ。邪魔をしないで。ようこそ私の世界。恐怖を見せてやる。こっちも3つ作った何人削れてた今相手だ。あーこれミッド行きて、俺ちょっとまた僕ミッド行きますわ。カーテン開けて行けです。戦闘態勢に入れ。容赦はいらない。なんだこれ。スパイクを確保。毒の壁よ。消すわ。首入るんじゃん。ここよ。頼むぞ。ちょ、エイド曲がる。アルティメットはまだよ。壁を展開。スパイク設置。設置。よし、これはマジで強い。レンさん後ろお願いします。僕これ見ておきます。ここよ。ナイスナイス。絶対勝てる。敵残り1名。おナイス。いや、この壁あったかった今。戦いの時間です。すげえ、今よく勝ったね。おごるよ。今よく勝ったね。レイナさえ倒せばいいけど、ただレイナがマジで強い。これ待ってこ、スプレーは T 押すと毎回出ちゃうのね。ボイチャとスプレーのポジションが一緒で超苦しい。毒の壁よ。壁を消すわ。テレ40。裏からレイナ来るよ。なレイナ。見る見る見る。気をつけて。リロード。みんなで殺そうレイナ。分かってるね。
ろ、レイナが肝だ。毒の壁よ。壁を消すわ。これ B 行きません？ B 行こう、 B、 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 B 行きましょう。間に合う。時間ないからある程度突っ込みますわ。あと30秒。ポイズンオーブ展開。速攻設置は。ただ時間が出てくる。バイク設置。よし、OK、まあ最低限。恐れる。場所も気持ちぼちぼちの。いけるいけるいける、すごい。うわ、すげえ。めちゃめちゃ大きい声出しちゃった。めちゃくちゃ大きい声出しちゃった。ナイス。武器選びはめちゃくちゃ大きい声出しちゃった。行為だ。武器を見ればどんな人間かがわかる。いや、今の取ったのマジででけえな。で、オーバータイムで明日の夜までやるわ。今日ごめん、ピザラジ行けないかも。オーバータイム死ぬまでやるから。遊びたいのか、相手になろう。毒の壁を奪う。壁を消すわ。逃がしはしない。さあ。どうする？いや、相手のバイバーも。チェンバカフィシャルで。毒の壁よ。出て右。バリアよ。ここよ。リロード。生産ヒルちょうだい。生産ヒル。壁を消すわ。戻ろう。あー、ごめん。まあいいよ、俺が最後の一人だ。ちょっと引っかかっちゃった今。引っかかっちゃったよ。でも死ねばブリムストーンとの格闘。セージとなんか引っかかっちゃった今俺、もったいね。中でよかったらないな。42キル。いいんだよね。視界を奪う。毒の壁よ。ナイスした。いや、ナイス。ナイスっていうか、待って。いい腕だろ。壁を消すわ。俺多分今レイナやれたな。こいつ止められん。どうしよう。マッチポイント。私たちはバロラント。私たちはバロラントでも誇りも戦うわ。奥行けんかった今。レイナなんとかしてしばかないと。
の壁よ。大丈夫大丈夫。壁を消すわ。行きますか。行けそうだったら。本当はこっちから行けんだけどな。さすがに俺が行くのは。敵は入る。あと30秒。スパイク設置。毒を消すわ。ビッグでも残空派撃ったんだけどね。今残空派ディフェンダーの勝利。今残空派全員に見られてたでしょ。砂撒いた。目に砂撒いたのね。で動けなくなったところを普通にナイフで刺し殺したと思ったんだけどダメだった。カプロン3かよ。やる強ったよなあ。こいつブロンズ3の内輪じゃね、器じゃねえわ。めちゃくちゃ強かったマジで。スキルですね。一応この食らってる側も少し離れて時間が経てば体力は回復するので一時的に体力が減るだけ。そうですね。でアイスボックスで言うとここに合わせてこんな感じで投げる。いやちょっとどこにあるね。どこに。ここに合わせが減るだけ。そうですね。でアイスボックスここに合わせてね。ここに合わせて。ここ、こんな感じ投げる。そう、このミッドサイドは、ね、はい、覚えました。はい、覚えました。合わせて、こんな感じ投げる。はい、覚えました。はい、アイスボックス引いてください。こんな感じ投げる。このミッドスモークが定番ですかね。このパーマかけてるイケメンだね。このスモークを使えば、守り地点のミッドの情報を遮断することができるので、相手からすると、このチューブに行ってるかもしれないし、チューブの下を投げて、この B 側に進行してるかもしれないし。でも、エイドって呼ぶ俺は。本当に攻めやすくなるんで。まあ、このスモークはアイスボックスでは必須級かなと思いますね、はい。まあ、プラスして回収することもねできますよね。あ、そうですね。こんな感じでスモークを焚いて、まあ、スモークの中に入ってデフォルトだと F キーで回収してで戦うと相手からするとスモークがいつ解けるかのタイミングが分からないんで突然バッと敵が出てきて撃たれる、うん、こういうのを積極的に使っていくと相手の不意をつけて倒し。ありがとうございます。でもフラクチャーです。いつまで息が続くかしら。埼玉スーパーアリーナ行った時ジャスパーの隣にいたやつはアベ。ジャスパーがどこにいたか、じゃあまずジャスパーがどこにいたか教えてくれ。なんかさ、こいつ使ってるやつうまいやつ多くない？レイナ。急いでフラクチャーの木見ろ。ちょっと待って、関さん、関さんじゃない、岸さん、フラクチャーの木教えて。フラクチャーの木ちょっと知ってんだよな、俺。つけて、倒しやすい、うん、思いますね。またね、ポイズン。いやちょっとダメだ、もう時間がない。あで25なのためじゃん俺と。
あ、向こうさんは俺の七光栄かな。相手の司令塔のことは生意気だからたまにぶっ飛ばすけど、こちらにもいますからね。政治、これマジか。ここよ。爆弾射出！ここよ。無底。弱点を見つけて突くんだ。なんだこのワンウェイみたいなられてる、ワンウェイドライブされてる。壁を消すわ。閃光弾だ。トイズンオーブ展開。毒を消すわ。邪魔よ。これが加藤純一式。ポイズンオーブ展開。ワンウェイドライブ。A に複数の。最後の一人だ。あと30秒。やるじゃん。ザコのくせに。ぶっ殺すよ。装備よし。無茶しないで。さあ、行くよ。勝てねえ。ここよ。ああ、政治に設置任せてもいいかもしれない。スパイクはここよ。政治さんに任せます。スパイクを確保。リロード。毒の壁よ。壁上げていかないとあいつが死ぬ。ダルテドラ無表と老人。これ木なくてもいいかもしれない。うわー、いってーこれ。最後の一人だ。これ何？バババババって。ああ、あれだ。なんだっけ？スペクターだ。なんだろう。私たちと似てる。私たち。今回やめとく。ちょ、まマジでもうマーシャルでワンチャン狙えば削るわ。
だ。最後の一人だ。おい、てめえ調子こいてんな、おめえ見たぞ、おい。やっていいってことだな、今。やったね、今ね。おやられたらやるよ、マジで。おめえ、そのグッドマナー、グッドマナー返しするしかないね。ここよ。やる気チェック。これ、ちょっと時間かけて、ここよ。A サイドから来るバカども俺が殺しますわ、3人。行け。A でキャリアダウン。リロード。みんな回復して。はあ。おお、すごい。そうやって使うんだ。こいつ頑張ってんのにめちゃくちゃ。最後の一人だ。一人でも死ねばブリムストーンとの賭けに負ける。だから総理なんていらねえ。こんなんへしょすれば今回やめとく。あれなんだろう、節約する。ああ、頭にきた。来る、やべえ、撃ってくれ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 。襲えたぞ。キャリアダウン。ポイズレード展開。じゃあラブダウン行くよ。リロード、バイクを確保。なあ、おめえ調子こいてんな。敵残り1名。ね、この武器何？設置するわ。壁を展開。結構売るともったいない。下地から待っとけよ、バイパー。ぶっ殺したからな、おめえのことなんかな、メザコなんだから。楽しみだぜ。遊びは終わりよ。おめえ、一回は一回だからな、おい。銃があるわ。待っとけよ、おい、ぶっ殺したからな。これ、相手舐めて詰めてきますよ、これ。息を吸って。行け。あ、カウンターセーフティ。行きますか、ちょっと。
毒の壁よ。A に的確に見つけたい。ポイズンオーブ展開。行け。壁を消すわ。一人だった。マジごめん。バイク設置。邪魔をし最後の一人だ。チキショーマークされちゃった。ぐっそ。グレネードあと78発しかない。足りるかな。これバイスか。誰かお金余ってない？助かるわ。ナイス。ここだ。相手のあれな。倒してやるわ。ウルト吐かしたと思えば正気保てる。毒の壁よ。ジェット任せていいかな後ろ。爆弾起動。壁を消すわ。あ、後ろ見とかなきゃ。恐怖を見せてやる。毒の壁よ。仕留めた。終わりね。壁を消すわ。残ガス、ガスが足りない。ポイズンオーブ展開。燃えた。あたしたちは家族。負けるわけないって。今回やめとく。くっそ。でも今動画撮りやれた。俺動画見てねえんだけど。ここその右にいるってこと？毒の壁よ。あーごめん。 A でキャリアダウン。最後の一人だ。ねあのさ Q 強くない？成功弾だ。これあれしません？ A にぐちゃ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 ですぐ B ローテしません？どうですか？よし。 A ぐちゃぐちゃ作戦。行け。メガー。
じゃあそのまま行っちゃいましょうかね。回復するわ。行け。行け。狩りの時間だ。A に的確認。こいつを攻撃だ。ああ、頭に来た。ここでね。スパイク設置。ナイス。お前さ、おい、下心か、おい、てめえ、おめえだな、おい、おい、どうですか、おい、貴様か、おい、ビビってんのか、おい、下手くそが、おら、私が敵を抑制する行動の選択肢を奪えば、今、ピキったね、おい、迎えに来たぞ、つっていや、あいつが、バイパーかどうか分かんなかった、最後、バイパーっぽくなかった。これまた A チョコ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 でなんか危なそうだったら B 行きましょう。了解です。 A チョコチョコ作戦バイバイよ。いけ。これ B も C 倒した。さあ、ナイスすぎ。これ B 行こう、 B 行こう。いや、そのまだ終わりじゃないわ。なんか逃がしはしない。毒の壁よ。ナイフ射出。できればウルト温存したいけど、メンカ見るのが痛い。ここバイク設置。いやー、ウルト使っちゃおうか。こんなとこ死んでもらう。邪魔をしな、壁を消すわ。全力を持ってして戦おう。確認。行け。見えないでしょ。グレネード。敵残り1名。気をつけて。気をつけて。ああ、くそ、これ残したかった。金ねえよね。前半最終ラウンド。まもなく撤収だ。装備を待つ。ああ、まあよかった。最終ラウンドだから。いや、ウルト切ったのクソでかくない？しかもライバルの大して上手くねくせにおめえ。なんだお前、ジェットとムソコの力借りて下打ち？おい、待っとけよ、おめえの頭ズタ袋にしちゃっかんな。おい、待っとけよ、みんなズタ袋にしちゃっから。それが無表とロージがあることだ。44だから全然わかんない、全然わかんない、全然わかんな い, んない。これ、B 行きましょう。オペレーターで張ってる。毒の壁よ。ポイズンオーブ展開。壁を消すわ。いいに敵確認。頼む。敵を見つけて。バイク設置。でかすぎそれ。見つけた。ナイス。バイパーだけ俺がやつ。終わりです。しゃ、最後バイパー残ってんぞ。みんな回復して。バイパー俺がぶっ殺してくるな。敵残り1名。4発だったら分かんなくない？攻守を交代。話はそれからだ。
早いけど上げといて、ここもでも A のまま忙しいんだよな、ワイパー 5-8 になったらいよいよだよね。ワンウェイはね、ここに多分乗っけると思うんだけど、それってわかんねえ乗っけてうわーってやってた。毒の壁よ。よぎってたんだよな、下手すぎた。あのジェットぶっ殺さねえと正気はないぞ俺たちに。キャリアダウン、なんとかして粘ってくれ、絶対頑張るぞ俺は。スパイクを設置、毒の壁よ。最後の一人だ。バイバイ40。息の根を止めてやる。ちょっとまあ今のはな、40。いやここちょっと頑張りてえな。まだ諦めるには早い気がする。思わない？なんか一呼吸さあればこれ負けたらちょっときついね。苦しいのがいい。毒の壁よ。スパイクを設置。気をつけなよ。グレネード。バイバイ。ここよ。俺のこと勝手できるみたいな。敵残り1名。行け。ナイス。まだ行けますよ。はい、あ、やってよ。クラシックだ。ただの範囲よ。危ねえ。ああ、スペクター取っちゃった。なんで俺スペクター取っちゃったの。ゴーストかと思っちゃった。切り替えよう。
歯茎出ちゃった。毒の壁よ。走りつる。壁を消すわ。リロード。毒の壁よ。ナイスすぎ、ナイスすぎ、ナイスすぎ、ナイスすぎ。壁を消すわ。はい、はい、残業だ。ポイズンオーブ展開。絶対バイ。毒を消すわ。キャリアダウン。スパイク。クラッシュだ。ポイズンオーブ展開。A に敵を発見。ここ。毒を消すわ。あと30秒。多分 B ローテしたね。残り1名。スパイクはここよ。アタック側スポーンでキャリアダウン。あめえよ。おバブ残ってんじゃん。ぶっ殺してやるよ、お前。どこにいんだよ。クソバイバー。あと10秒。俺もねえぞ。おい、バブどこにいる。絶対ぶっ殺してやる、マジで。おい、ヒヨット隠れてる。あ、なんだ、ビビリじゃん。はい、じゃあもう来。はい、ウルトぶっ込んでやりますわ。見つけ次第死体撃ちする。誰からやろうかしら。誰からやろうかね。ちょ、ごめん、こうバンダルでいくわ。ジェットウルト溜まってるんで気をつけましょう。お歯茎見せてんな、汚い歯茎な、相手な。ポイズンオーブ展開。毒の壁よ。毒を消すわ。黄色い歯茎が見えてるぞ。壁を消すわ。ポイズンオーブ展開。毒を消すわ。言ったかな。ああ、頭に来た。ウルトだな。ここ絶対取られない。よしよしない。スパイクを設置。ナイス。敵残り1名。おい、なんだ。おい、セーブしかできねんか。おい、バイパーぶっ殺し行ってやっかんな、俺が。やるべきことは俺がフィニッシュ決めた後の死体撃ちだ。早くあいつに死体撃ちたいよ。お楽しみしてくれ。俺はもう覚えてるからよ。俺嬉しいよ。やられたらやれるからな、心置きなく。いや、フェイドとかはやってない。あのバイパーだけ俺はもう目つけてるから、ズタ袋にしてやる、マジで。俺のグッドマナーをお前に教えてやろう。毒の壁よ。フラグメント。ポイズンオーブ展開。ナイスナイスナイス。ジェット殺したクソでかい。相手のジェットちょっと強いからね。壁を消すわ。すっかり意気消沈しとるやん。どうしたなあ。ポイズンオーブ展開。終わりだよ。
マジか忘れ、マジか忘れ、マジか忘れ、見せてやる。毒を消すわ。気をつけて。パーティータイム。行け。敵残り1名。おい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 、どうしたどうした。ナイスです。こんなかい、余計負けらんねえや。苦しむ姿を見せてちょうだい。ナイスです。ご飯食べた。薬草ウルト展開して、毒の壁よ。死なないようにな。これいい加減 B の攻めにもちょっといい。壁を消すわ。ごめん。ジェットを倒した。ジェット倒したのクソでかい。よろ。いや、ムスカが来た。一部のマイク。これ敵のものなのか味方のものなのか分かんない。スパイクを設置。時間かけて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 。メイン、全員メイン。ポイズンオーブ展開。他に耐えられるか。敵を抑える。抑えたぞ。残り1名。はい、なんだ、下打ちでも余裕だ。あ、余裕だ、こいつザコだ。よし、ぶっ殺すわ。よしよしよし、念のためな、もしかしたら生きてるかもしんねえからな。油断禁物です。足を救われません。ザコすぎ、マジでな。お前かっこ悪いぞ、下打ちで負けたら。いや、終わってないのに下打ちするよ。今からは一方的な虐殺だからな、俺は。グッドマナー返し返し。おい、ラウンド中の下打ちはかなりポイント高いからな。今、ミキミキミキってなってるからな。ちょっとざまあ、マジで。毒の壁よ。俺、こういうバロンってやりたかったんだよ。負けて歯茎がニョキって出るようなニョキランと。カーテン下げます。壁を消すわ。ひよって B いっちゃってんじゃねえこれ。これ B だな。やっぱ OK。 ヘブンヘブンヘブン。スパイクを制御。ナイス。そいつ、くそー。無駄だ。敵残り1名。ナイスすぎだよみんな。やべえな、ちょっとめちゃくちゃつらい。俺最下位だ。これはナイスすぎだよ。お前は下打ちしていいぞって言うわ。みんなよく覚えてるな。僕こっちでウルト展開します。いやいや B 厚めに。ねこの辺でいい。ねこの辺でいいよね。もっと前、この辺、この辺がいい。ここでいい。ここ、もうちょい前、ね、この辺だっけ。邪魔をしないで。足音はしない。ここ若干足音する。こっちで、こちらしか入ってる、こちらしか入ってる。
まだ出場するヘブに、レイス、だがジェットだがパラボナにいる一人レイスが止めた。ナイスギ超喋ってる俺。ようこそ私の世界へ。恐怖を見せてやる。もうちょっとキープします。あと30秒、スパイクを設置。いきます。そっち時間切れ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 。残念、ワイパーは俺を殺すぞ。ウルフがやられた。パワー、これだ。それ始末した。敵残り1名ラストは。ねえ、おいどうしたんだよ、こんなもんなのかよ。なんだお前、下打ちとかしといて。お前女野郎、あ最近だらしねえな。まだ終わりじゃないよ。タワーがどこかわからねえな。タワーがどこかわからなくていいんだよ、別に殺せばいいんだもん。目の前に現れたら、人は銃で撃ったら死ぬからね。やっぱあんだけ舐められたらみんなクソ気合入ってきてるね。みんなクソ気合入ってない、この戦い。頭にきた。投下する。 A に敵を発見。だいぶ時間がついてます。 A3 人ぐらいいるかも。残量なし。壁を消すわ。パラボナ注意。ガスが残量。ポイズンオーブ展開。毒を消すわ。先行弾だ。 A に敵複数。メイサニー毒の壁よ。どこに行った。入ってきてみなよ、死ぬから。ライフ射出。壁を消すわ。敵を抑制。ガスが足りない。フラッシュだ。A でクリアだよ。ポイズンオーブ展開。壁を消すわ。ごめん、毒を消すわ。今俺がミスった。はい、バイパー、バイパー食らったね今ね。バイパー食らってた今。100ぐらい。おいマジでごめん、ほんとごめん。僕を起こしてくれてもいいっす、せいさん。バイクを設置。先生、僕起こしてくれてますね。マジでごめん。俺、我が我がでごめん、ほんと。これ人数有利でいきたい。勝てば、勝てるんだぞ。しかもバイパー生きてるから死体撃ちもできる。行け。チャージがないわ。敵、残り1名。やれー、ナイスー。チャージがないわ。ナイスー。こういうことはよそでやりな。ナイスー。ナイスー。ナイスー。マッチポイント。勝利まであと一戦。歯茎が出ちまう。全てを奪ってやる。これね、ここの重くマジ大事。いるな。毒の壁よ。カード下ろします。壁を消すわ。ポイズンオーブ展開。暴れてんじゃん。毒を消すわ。パラボナだわ。ナイス。 B でキャリアダウン。 B にスパイク発見。 B にスパイク発見。ネオ
超熱ジェットを倒した最後のジェット。くっそ1ミリ遅れた。バイパーに負けた。あのライバルで絶対やられる。見ろ、俺が14キル17です。ライバルが17キル17です。確実に殺す。あと30秒。グルメだ。おお、今の設置のバイクを設置。チャージ切れ。じゃね。すいません。ナイスライ。私が敵を黙らせる。それまでは死ぬな。なきゃオーバータイムになっちまう。前味方引いて負けたらシャレになんねえよ。行きましょう。毒の壁よ。壁を消すわ。毒を消すわ。ヒールください。ディーブ毒の壁よ。ビーに手掛けろ。殺す、俺が殺す。ビーにスパイク発見。敵残り1名。最後は誰かな。おい、やってくれたな。おい、バイパーてめえ、おどこだ。ぶっ殺す、俺が殺す、俺が行く。お前ら下がっとけ。俺一人十分だ。いけ。あと30秒。毒の壁よ。アーケードいます。どこアーケード。壁を消すわ。やべ、下打ちに行かなきゃ。あと10秒。ほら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 、なんでなんで下打ちできねえんだ。おい、分からせた。でもおい、分からせてやった。個人成績は負けたけど、いいんだ、チームで勝ったから。俺たちはチームの勝利だ。4パチからの13パチよ。めちゃくちゃ良かっただろ。ブロンズ1をなんとか。キプさん、あいつアイアンだった。なに、俺アイアンのバイパーに負けてる。あ、でもほらシルバーいるよ。ムソコがシルバーだ。なんかさ、この人上手かったけどね、めちゃくちゃ。敵のエースとさ、打ち合ってるからさ、成績ちょっとなんか、微妙に見えるけど、めちゃくちゃ上手かったよね、この人。ね。悔しいだろうな、おめえな。やっぱ強いやつと打ち合うとさ、やっぱね、キルレート下がるじゃん。なんかよう頑張ってくれたわ。いや、よかった。いいんじゃないの。本日も1勝1敗よ。あ、2勝1敗、え、1勝2敗か。マイナス27、終わり。下打ちできなかったな、残念ながら。